楽しけりゃいいんじゃないいいんじゃない楽しめばいいんじゃない。皆さんどうも、こんにちは、ゆうたんです。というわけで、今日はね、こんな感じでアングルを変えて、撮影しておりますね。今回、何をするのかと言いますと、実はなんか、くしゃみというものは目を開けてできないらしいんですよ。いや本当に、いやそんなバカなことがあるのかと、僕は思いまして、今回はね、くしゃみを、目を開けたまま、やってみようかなと思います。それではやっていきましょう。ちなみにね、俺はもう信じてないからね、本当に俺あんまりこうティッシュでくしゃみとかできないんですけど、もう頑張っていきたいと思います。くしゃみやって、鼻血っぽいのが出たわ。待って、くしゃみマジで出ない。無理じゃない。ちょっと待って、口から何が出た。相当至難の技だよねこれ。まあラスト1回にしよう。2回やりたいと思います。てなわけで、鼻がちょっといろいろと変な感じなんですけども、無理だね。ものすごい難しかったです。皆さんもね、ぜひやってみてはいかがでしょうか。まだムズムズしてる鼻がやばいね。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。じゃあね。無理じゃない。ちょっと待って、口から何が出た。楽しけりゃいいんじゃないいいんじゃない楽しめばいいんじゃない。皆さんどうも、こんにちは、ゆうたんです。というわけで、今日はね、こんな感じでアングルを変えて、撮影しておりますね。今回、何をするのかと言いますと、実はなんか、くしゃみというものは目を開けてくしゃみとかできないんですけど、もう頑張っていきたいと思います。くしゃみやって、鼻血っぽいのが出たわ。待って、くしゃみマジで出ない。相当至難の技だよねこれ。まあラスト1回にしよう。2回やりたいと思います。できないらしいんですよ。いや本当に、いやそんなバカなことがあるのかと、僕は思いまして、今回はね、くしゃみを、目を開けたまま、やってみようかなと思います。それではやっていきましょう。ちなみにね、俺はもう信じてないからね、本当に俺あんまりこうティッシュでくしゃみ